オブザイヤー2018。
ントリー、観覧履歴は以上です。それでは、花火オブザイヤーの発表です。花火オブザイヤー2018、大賞は、受賞ポイントは国語。
すごいですよね。このシンクロ。新州演歌さんのニュースター、ありがとうございました。花火オブザイヤー2018いかがでしたか？なお、選考基準は、笠地蔵演歌協会の独断と偏見となっております。それでは、次回は、2019年の年末にお会いしましょう。ご覧いただき、ありがとうございました。